きっとロッティが待ってるわ。ねえナタリア、どうしてそんなにロッティに会いたいの？だって大事なものだから。ニールおじさんからもらったの。だけどただの人形なんでしょう。それがそんなに大事なの？ただの人形じゃない、友達だよ。ずっと一緒にいたの、ずっと心の中にいてくれた。ああ、これそういう設定だったんだ。ニールがくれたプレゼント、それをすごい大事に思ってたんだ。なるほどね。子供ってやっぱそういうのあるもんね。大人のさ、何気ない嘘とかさ、プレゼントをすごい大事に記憶してるって、その感じすごいわかるわ。見つけた、ロッティからのお手紙。で次、ナタリア、僕は海の見える場所に来たよ。でもここに来るまで人がたくさん死んでた。怖いよ。一体何があったんだろう。ナタリア、君なら知ってるんじゃないかな。島の人たちの死体ね。みんな実験に使われたのよ。実験、なんとなく覚えてる。疲れたでしょ、もう諦めたら。ううん、まだ頑張る。まず煙幕瓶。あ、待ってね、あとそこに敵いるわ。草むらにまず入ろう。そ、私は草してからの、どう抜けるか。ここに一匹、あと奥に。逆にそっちは割と平和だな。こいつがずっとこれ見てるんで困るよな。あー、でこれこっちに抜けていけないんだ。あ、そう。となるとあいつの網背後を通るってこと？あっちに行くってこと？でルートさえ分かってしまえば割と楽なんだけど。あー、でこれでここに行くのか。ただあいつ、これあいつからここ、これ視線通るのかな、よくわからんな。どうなんだろう。瓶が2本あればもうすぐ安心していけるんだけど。でこいつが、待ってな、今これどこにいたっけ。こっちか。ああ、そこに見つかる。これすいません。まずじゃあ左行こうか。残念だ。うちのさ、父親からの話ですごい今でも覚えてるのが、ものすごい子供の頃にね、なんか ER カンフーっていうゲームがあったんですよ。まあ、大体年齢わかるんだけど、うん、まだ頑張る。その話ができるというだけで。でこうステージの背景にね、クンフーって書いたんだよね、カンフー。で子供の頃自分読めなくてさ、それが。で父親にこれなんて書いてあるのっていうふうに聞いたわけ。そしたら父親がこれはなんかちょっとね、こう確かね、考えた後でね、これはアイロンと父さんって書いてあるんだよっていうふうに言ってたんですけど、多分あの時のね、父さんはね、クンフーが読めなかったんだな多分と思って。これさ、そっちのこれって、ここはこれどうなんだろう。温存できるんだったらすごいありがたいんだけど、ちょっと待ってね。怖えなこれ。あ、でも意外といける。よし、危ないわ。でセーブが入る。あ、待って、この視界の、そう、歪み具合はこいつらか、グラスプか。あなたには見えない。あれ、そうそう、指をさせるんだ。完全にすいません、忘れてた。これもう爆走しちゃっていいんじゃないの。でこっちにバーッと抜けて、ここに行きなさいと。敵だってこれ2匹だけでしょ。これどうなんだろうな。これ爆走していけんじゃない。もうだいたいなんとなくこの歪み、あー、でもあれか、敵にこれ見つかっちゃうとダメなんだったっけ。ちょっと見つかってみていい？これどうなんだろう。残念だわ。あ、これダメなんだ。なるほどね、グラスプもか。あなたには見えないのね。ここは、このタイミングでこうか。はっきりと見えるのよ。ダッシュ。でですね、まずちょっと草むらに行きたいな。まず私は草して、多分これならバレないと思いたいんだけど。ああ、なるほどね、カゴがあんのか。
あと待って、もう一匹いたよな。そう、あいつとあとあっちにいるんだな。これが結構厄介ね。ずーっとこう巡回してんだな。こいつか。で、さらにあいつにも注意。まず、やっぱこっちかな。これやだね。どのタイミングで行こうかな。で、おそらくこいつの背後はガバガバなはず。で、そっち行った。とりあえず煙幕で投げておくか。で、これでパパって雲を。今の煙幕瓶すいません、いらなかったな。使う必要なかったな。早く早く。寄せ寄せして、あ、ドーンして、はい。もうこんな登れよ、こんな手引っ掛けて。無理か。なんか言ってて自分も多分これ無理だと思った。さあ、どうかな。さらにチェックポイント、びっくりした。無理しすぎじゃない？倒れるわよ。大丈夫、ロッティに会うまでは頑張れる。この先も怪物がいっぱいよ。草の中に隠れたら。やってみる。まず草。そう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 。あー、でもこれちょっとこれ接触するんじゃないかな、これもしかして。大丈夫。あ、押すんじゃねえよお前。おい、見えてるでしょ。逆に視覚なのかな。ちょっと、え、何このゲーム。あれが逆にセーフなんだ。つまり何、触れても大丈夫ってこと、これもしかして。で、こっちに来る。待ってな。なんだけど、もうささっとこっちに行っちゃおう。どういう判定になってんだろう、よくわからんね。で、ここに一匹ね。とりあえず、マーキングして。ここからどこに行くかな。あー、でも裏がこれあれダメなんだ。あ、でもまたこの箱があるよ。なるほどな。で、そっちね。なので、まず、こっちからもう攻めるしかないってことね。そう。お、びっくりした。ぬっと出てくんな。よし。で、何この絵面。そこで、こいつくぬっと向くんでしょう。どっち回りかな。こっち回りか。よし。で、足音はもう聞かれないんで、耳がもう、ダメな子なんで。よし。これでもって。いやー、でも6年ぶりに遊んでみて、やっぱりこれ楽しいね。しっかり遊ぶと。当時の自分からどう成長したかってのも、だんだん見えてくるし。この感じ。はい。で、登って、こうね。さあ、どうかな。ここはちょっと怖いよな。待ってね。まだセーブが入ってない。なので。あ、で、そこね。見違った。どうかな。もうロッティのことは忘れたら。まだいいよ。いや、で、ここでグラスプ、しかもこれ2体か。こいつは横移動か。で、煙幕瓶どっかないかな。ここで、意外と1本もないのか。で、こいつは縦移動なのかな。こいつこれどうかわす？こいつこれどうかわす問題じゃない？ここまで来るでしょ？で、ここで U ターンでしょ。ここでターンしたときに、こう、パーっといって、ここを抜けるってことかな。いやー、でもこれちょっときついな、これ。
いや、左向くもんね。左回りだもんね。これ、これ結構きつくない？これどうすんのこれ。この突破がよくわからん。右回りで、ここに草あるんだけどね。で、そこで左回りでしょ。これどうすんのこれ。待ってな。これこっち、あ、なんだこれ、これ通れるんじゃん。なんだよ。あ、そう、じゃあ簡単だろう。よし、まずこっちでこう通って、そう、これ今までねずっと潰れていたもんで、押して指差しして、これで突破ね。この仕掛けちょっとうまいね。固定観念になった。どうせいけないんだろうっていう。よし、さあ突破。待ってな、ここも怖いな。あー、危なかった危なかった。これパッていくとやべえやつだな。ここは、これは、どう動いてんだろうな。よくわからない。やっぱここの草を使うのかな。今のうちにパーッといって草に、私は草して、いやーでも、いけるかな。これで、私は、よし。私は草。この正面、これ大丈夫？よし。さあ、どうかな？多分そろそろクリアじゃなかろうか。ロッティー。ロッティーどこ？疲れたでしょ？休んでもいいのよ。まだ。頑張れるよ。まだいるし。待ってな、まず一息ついて、あー、これグラスプいたんだ。すいません、分かんなかった。ここね、ちょっとむずそうだな。あー、ここはこれ煙幕欲しかったね。できれば、つまり大回りしてこっちか、こう行きなさいと。ただここにこいつがいるもんで、これどう突破しようかな。ちょいむずいな。やっぱ鍵はこいつかな。グラスプか、あいつ。そう、そこでしょ。なので多分直進で抜けてそこに隠れんだろ。まずここで行く。え、あ、奥のこいつか。マジか。これすいません、奥のあいつ見つかったんだ。ただ割と攻めやすいマップだと思う。そこまでむずくはない。まず入るでしょ。でグラスプにロック。そっかそっか、ちょうどなんかたまたま重なっちゃったんだ今の。ここで行きたいんだけど、あいつ大丈夫かな。待ってね。さっ、よし。さて、まずは突破で、問題こいつね。こいつにバレないように、これどう動いてんだ。あー、これ巡回してんのかな、もしかして。ここに来る。そう、問題これこっからね。こっからどう動いてんのか。こっち側に来ました。あ、やっぱりこれ巡回か。そっかそっか。今出てくるとこいつにこれバレるんで、なのでこれ要注意。あ、よし、ここでかな。
ここでこう迂回していく、大きく迂回して、よし、で足音は大丈夫、聞かれてない。ただ問題、あっちのグラスプ大丈夫大丈夫大丈夫、よし OK です。外が暗くなるわかわいそうだけど、ロッティのことは諦めたら。いや、パパとママみたいに会えなくなるのは嫌なの。テラグリジアパニックでみんながいなくなった時みたいに。うん、一人ぼっちは嫌なの。心が空っぽになる。空っぽでいいじゃない、あなたは器なのよ。私を受け入れればいい。いや、あなたは違う、ロッティじゃなきゃダメなの。ここまで意志が強いとは思わなかった。こうやってだんだん侵食していくんだね、アレックスが。まあでも孤独は嫌だもんな。しかもこの年で家族全員いないっていうさ。あ、でそこに、これでどうかな。多分そろそろクリアかな。もう少し、もう少し。ロッティ、ロッティ。ナタリア、僕の旅はもうおしまいだ。この先の海岸で君のことを待ってるよ。ロッティ、今行くよ。ムカつくガキめ、この時が抑え込まれるなんてね。器が満たされるのはしばらく先のようね。まだ時間がある、覚悟しておきなさい。船、今行くぞモイラ、頼む、無事でいてくれ。さあ、今回でバイオハザードリベレーションズ2すべてのストーリーコンテンツをクリアとなりました。ニールからもらった唯一の友達ロッティ、しかしナタリアの内側からその記憶すら利用しようとしたアレックス。このナタリアも今年2021年で20歳を迎えます。今後もし登場するようであれば、一体どうシリーズに絡んでくるのか今から非常に楽しみです。はい、というわけで6年ぶりのプレイになりましたが、お付き合いくださった皆様本当にありがとうございました。これからもですね、有意義な時間を皆さんと共に過ごして、また皆さんの期待に応えられるような動画をアップしていきたいと思っています。よかったら今後もお付き合いくださると嬉しいです。ではね、また何かしら別の動画でお会いできることを楽しみにしております。今回はこの辺で。ご視聴どうもありがとうございました。バイバイ。